こんにちは、琴の葉あかねです。琴の葉葵です。今回の作品はネトフリで配信中の焼き鳥食べ物系のアニメ SF だよ。いや、そんな名前してるのに SF なんだ。主人公たちが焼き鳥って言われてるんだよ。別称みたいなもんだね。焼き鳥は早川文庫 JA から出ているカルド前さんの作品なんだよ。あれ、どっかで聞いたことある名前。幼女戦記の著者でもあるよ。それで聞いたことあるのか。バキとかウルトラマンとか。ネトフリは日本の作品をアニメ化してくれるからありがたいね。ただその反面 3D アニメが多いイメージもあるかな。個人的には 3D も嫌いじゃないけど、ガンツ王みたいな高品質な作品を見ちゃった後だとどうしてもチープに見えちゃう部分はあるね。まああれは映画だし。でもネトフリで 3D アニメを見る機会が増えたからだいぶ慣れてきたし、焼き鳥は 3D も悪くない感じだったから、今回はその辺に関してとやかくは言わないよ。次は内容に触れていくよ。アニメ制覇の道。焼き鳥はネットフリックスで5月に配信され、全6話、1話のみ45分あるけど、それ以降は各話30分以内に終わるよ。6話って結構少ないね。そうなんだよ。原作がどこで終わっているかを知らないから、下手なこと言えないけど、正直不完全燃焼な感じ。主人公である伊保津明と4人の人間が他の星にいて、周りにはカエルやダチョウ、ソウの姿をした兵士たちが待機してる。主人公たちも武装をしていて、攻めてくるのはネズミの姿をした異星人。攻めてくると言っても、主人公たちがこの惑星、バルカに来ているからバルカ人が抵抗してきたって感じだね。異星人はみんな動物の見た目をしてるの。アニメではそうだね。他にも主人公たちより偉い立場の存在で犬や猫の異星人もいる。なんか独特な感じ。作品全体を通して SF って感じの長い名前や通称がついてたりしてワクワクするよ。焼き鳥は反省系通称連行行動保守保全委員会指定による惑星厳重地政主管かつ局選定により業務委託を行う国連総督不便無関事務所盲導許認可機構によって認証される特殊宇宙保安産業かハンジングユニットが正式名称になるよ。長いって想像以上に長くてびっくりしたんだけど、こんな感じの名前がちょいちょい出てくるよ。絶対覚えられないじゃん。まあ覚えなくても困りはしないから。それよりも大事なのはこの通称焼き鳥と言われる存在は少年海兵隊、つまり他軍の上の人たちが安価な兵士として利用できる存在だってこと。扱いも生物ではなく備品、人間は完全に下の立場なんだよ。ディストピア的な感じになっちゃってるの。異星人が地球にやってきて一方的な条約を結んでかつての生活は終わってしまう。大金を稼ぐためには少年海兵隊の兵士の代わりとなって戦うぐらいしかないんだよ。結構大変な世界なんだね。主人公は何か特殊な力でもあるの？アニメの中では特殊能力みたいなものは出てこなかったね。敵を目の前にしても臆さず攻めることのできる度胸はあるって感じ。でも頑固でプライドも強くて、惑星バルカでの戦闘が始まる前の話が何度も挿入されるんだけど、基本的にちょっと嫌なやつなんだよ。主人公にしては珍しい感じだね。クールで不愛想なタイプってわけでもないみたいだし、そういえばさっきその主人公伊保津明だと4人の人間って言ってたけど、他の人たちはどんな感じ？中国人のヤン・ズーハン、アメリカ人のタイロン・バクスター、スウェーデン人のイルランド・マルトネン、イギリス人のアマリア・シュルツ。この中だとタイロンが結構まともな方で、明暗を出したり突破口を開いたりみたいな優秀な存在ってわけじゃないけど、ムードメーカーでアキラと仲良くやってるから作中通していいやつだよ。他の3人はヤンはどこか冷めてて冷静ではあるんだけど、協調性が少し低い。一人で攻めるというよりも動きを仲間に伝えないことがあったね。エルランドもまともだけど、他の人たちに比べてちょっと弱気なところもある。それが大きく足を引っ張る原因ってわけでもないから印象に残りづらくはあるけど、タイロンとは違うタイプのムードメーカーって感じ。アマリアは積極的で自分の意見もガンガン言うタイプなんだけど、同じように意見を持つアキラの高圧な態度に反発して喧嘩をすることが多いね。出会った時はかなりギクシャクしてる感じなんだ。惑星バルカでの戦闘はそんなギクシャクしていたアキラたちが仲を深め、それなりに信頼できるようになった後のこと。ストーリーはバルカでの戦闘を行いながら、なぜアキラたちがここにいるのかが敵に挿入される。それがテンポ悪いって捉えることもできるし、バトルシーンばかりで疲れるからちょうどいい人もいるし、意見が分かれそうなんだよね。お姉ちゃんはどうだったの？特に気にしなかったかな。序盤ね、一気に設定を語られても困るし、いきなりバトルばっかでも困るし、結果的にちょうど良かったと思う。主人公たちは何のために戦うの？地球を支配した異星人に立ち向かったりする感じ。原作の方でどうなってるかは分からないけど、アニメではそういった反旗を翻すことはなく、少年海兵隊の一員として最後でも戦場に出て行ってたよ。じゃあバルカでの戦闘となぜ戦っているかが主なストーリーってことかな。あとは人間関係の構築かな。バルカの戦闘では主人公たち以外の人間は出てこないんだけど、他にも人間は戦場で兵士として戦っているんだ。でも主人公たちは他の人間とは違う教育プログラムで兵士として教育される。この世界では記憶の転写をすることで素早く技術や戦略知識を頭に焼き付けることができる。だけど主人公たちは言語以外はこの現代のような時間をかけて成長していくように教育されるんだ。何それ、知識
識が簡単に得られるならそうすればいいのに、戦闘知識を転写した人間はテストにおいてしっかりと記録を出すんだけど、実戦になると役に立たない。それで新しい教育プログラムのメンバーに選ばれたのが主人公たちだよ。一定のルールの中で戦うなら知識を持った人たちの方が強いけど、戦場はイレギュラーばかりだからこそ戦況を見ながら判断できるってことが重要だったわけ。主人公たちは知識がないから状況に応じて戦うことを強いられるけど、知識を転写した人たちは模範的な動きしかできないってことか。実際作中ではそういったイレギュラーの対応力が強みとなって窮地を脱するんだけど、その対応が倫理的にどうかってことで主人公たちは裁判にかけられてしまう。え、何か悪いことをしたの？いや、むしろ無茶なことを指し示されながらも戦況を5人で有利な方へと進めたよ。だけど窮地を脱した方法がまずかった。最後は裁判の結果が出て終わるけど、それはみんなの目で確かめてね。それと今作は初音ミクが AI として初音ミミってキャラクターを演じてるから、ぜひそれも注目してみてね。アニメ制覇の道で、お姉ちゃん的にはこの作品はどうだった？最初に言った通り不完全燃焼って感じ。もっと知りたいことはあったし、かゆいところにギリギリ手が届いてないなって。でも6話で話はまとまってるし、ちょうど SF 見たかったから個人的に結構満足したよ。だけどガンダムみたいに何十話と続けて世界観と人間関係、兵器の設定とかを知りたい人にとっては話が一方的に進んでいく感じは否定できない。戦闘シーンも面白いけど 3D アニメってことでどうしても軽い雰囲気と迫力に欠ける時もある。たびたび現在と過去の話が入れ替わるから追いつけない人ってのもいるのかも。とりあえず SF 見ようって気持ちで見始めたらいいかなって。なんかはっきりしないね。いや、だって原作自体が2巻止まってて、ストーリーとかは今後展開していくだろうし、アニメも原作が少ない中でなんとか作っただろうから、はっきり言いづらいというか今後に期待って感じ。原作が進んだ後にまたネタ振りがやってくれるといいけどね。ほんとそれが心配。次回の作品も決めてるの？今は見てる途中のものばっかだからな。未定ということで、せめて週1くらいのペースにはしようね。が、頑張ります。じゃあまた次回も見てね。ご視聴ありがとうございました。現在ショートの方でもお姉ちゃんがやっている可愛すぎるマイナーキャラ、私がやっているチート能力を持つキャラを紹介しています。今後こちらで紹介する動画もショートで短くまとめるので、ぜひチャンネル登録をして待っててね。他にもこのチャンネルではつむぎたちが映画を紹介したり、霊夢とマリサが東宝作品の紹介をしてるから、いろいろ楽しめるよ。